お互いに、忘れちゃった。互いマンモスじゃなくて、そのマンモスはゾウの方でしょ。キリンのその前何やったかな、忘れたから言えなかった。てか、最初から暗記してます。今日の格好は何やった。残念です。トライとして、いつもね、実はね、初めてネットで公開する話ってないね、うちほとんど。特に喋ってる場合は。どっかで言ってんの。全部な。そうね、今日はのび太くんの話しました。ね、外でね、どこで喋ったか。ね、のび太くんのお父さんは単身赴任、この前も言ったね、多分ね。だって、オラーもいないでしょ。で、帰ってきてベロンベロンにもなってないでしょ。怪しいでしょ。怪しいっていうか、浮気をひょっとしてみたいな。それや、あるよ、そういうケース。めちゃくちゃたくさんね。それが男の時点ね。のび太の時代はまだわからない。あの年齢では。男になったら。哺乳類やから。哺乳類浮気 OK やから。爬虫類系と違って、鳥とか爬虫類と違って哺乳類浮気 OK やから。のび太のお父さん、え、あの顔でじゃないで、あの顔結構モテんねんから。しかも奥さん、のび太のあれが奥さんやろ。絶対浮気したがるやろ。じゃあのび太の奥さんちか、間違えた。のび太の奥さん、のび太のママじゃなくて、のび太のパパの奥さんで、のび太のママって言うてる。のび太のママのあの白け具合、あれ絶対のび太のパパ浮気してやん。あり得るやろ。ちゅうか、わかるやろ。ちゅうか、そんな経験、そんな経験したりさせたりしたやろ。なぜとして。な、あ、わかるわかるわかる、うわーか。そこから考えないと、難しいことは。今からのび太に関する難しいこと言うねんから、前提条件として、ああるわ、ほんまやから入ってもらわんと全然深く考えられないし、 しかも深く感じることも、深く思うこともできない。深く感じ、深く思い、それをなんとかしようと深く考えないと。その時に深さから浅さ、浅さから外、外から浅さ、深さから深さ、な、深さからいきなり外、な、外からいきなり深さやろ。それダメやな、いろいろとな、いろんなパターンがあり、それはまるで陰陽学みたいになってるでしょ。あるあるある、なしなし、あるなしなし、な、例えば4章っていうの、4つの章。じゃあ西洋史で違うの、本当はやっぱり4つの章のこと違う。液教で言うな、あれはひょっとしたらやろ、あれの権限が西洋史でポーエレメントなのかなって思う、などなどな。それまたいずれもうちょっと言うたらええやな。うちか誰かかな、やろ。その著作権本能の世界ちゃうから、魔法の世界なんてな。そんなん言ってたら誰が誰を救えんの、かえって誰かを傷つけ殺してしまう。魔法の世界はな、でしょ。魔術の世界は知らん。魔法の世界は著作権禁止やねん、どっちか言うたら。魔術の世界は著作権とか、著作権とか特許権自体が魔術の一種やっか、それやった。権利、言いながら権力です。ね、その時点もすでに魔術かかってるやん。著作権や特許権の、あ、知的財産権。知的財産権ってその概念自体が、そもそも魔術やんか。ね、わかるでしょ、わからんかな。パッパッパ。さあ、のび太のパパは単身赴任でしょ。浮気じゃなければ。どっちかダブルかもしれない。あんねん。理系か文系かしてんけど、多分文系かな。理系かどっちか。理系やったら工場長クラスやろな。例えばね。文系やったら単身赴任でその工場の事務課長な。でしょ。で、本社戻ってこれたら、のび太の住んでるとこでおるわけで。たまに本社に戻ってくる。ほんで、まあ、本社の配属になったら、まあ、部長やん。偉いさん。
あの風格絶対メーカーですよ。サービス業じゃないやん。ないやん、ちゃいやん、ないやん、ちゃいやん。あるやん、ないやん、ないやん、ちゃいやん、ないやん、ないやん、ちゃいやん、ちゃいやん、ないやん、ないやん。ジャイアンは、ナイアンが、大阪ではナイアンって言うけど、東京ではジャイアンって言うから、安心、欲、安心欲は26度って言っちゃうそれは、あやせって言って、どこでもそうや。あ、翔太、脱線してる。脱線やでも比喩やからな。さて。ちゃんと言っとかんとな、うちが喋るときに結構ほんまに鉄道が脱線したりしてあかんから。でしょ？それぐらい深くから言ってるからだよ。でしょ？それ真実から言ってるから。な？真実から言ってるでしょ？真実から親切に言ってるでしょ？な？真助に言ってないでしょ？真助から。親切から、じゃあ、真実、親切。で、しんすけ。3つ。その、なんていうの？数学のあれやんか、組み合わせっていうか。それやんか。だから、フェニキア魔術って基本その数学で皆さん習ったその組み合わせやん。な？なんか、真実、真実、真実。真実、真実。だから、親切か。な？で、真実、親切、親切。親切、親切、親切。親切、親切、しんすけ。しんすけ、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 さあ、今並べた中で、柴、あ、どれか、ついてしてます、してます、ライバルが、やっぱ、なんちゅうんだっけ、ガンダイなんだっけ。ガンダラちゃうガンダガンダルフカンダルフカンダルフでーすやんのかな何やねんのあ、しまったまた、脱線してた。だからね、のび太のママでは、まあ、のび太は育てたんけど、のび太のママを白けてるんやろな。共働きもしてるんやろな。でも、まあ、結局、共働き必要なんでしょ？一戸建て無理して買ってるやろうから。そやね、サラリーマンが無理して一戸建て買うから買うのかなって気がする。な？で、そのずーっと自分の会社におるわけでしょ？というか、所属がね。で、だから、のび太の教育誰がしてんの？どらへんもんでしょ？まあ、うちから言うとありえない環境ね。うちも、親の教育ひどかったから。親だけじゃないよ。父、母、兄、この三人だけじゃないよ。この三人が主力やったけど、確かに。圧倒的な主力やったけど、それだけじゃないよ、うちを教育したいと。ましてストリートミュージシャンとかやってみよう。小学生に説教されるから。本当だよ。お前な、あの曲できるか、小学生の男子からしても。え、あの曲なんたらかんたら、なんか忘れちゃった。なんかヒーローの、その、要するに、仮面ライダー系の、ヒーローの、その、ドラマの、その、始まりの歌、でも終わりの歌ともないし、挿入歌やってて、途中で流れんねん。あれできへん。あかんやろ、お前。あ、そうやな。勉強苦手やし、あかんねん、それが。なんたらって、それが。できて一人前やろ。つないだから。お前なって。お前一人前やな、って。踊れやけん。どうしようかな、と思って。悪かったな。待って、その、YouTube とかで出てるの出てる、出てる。ちゃんと勉強しなきゃ。分かった。こんな間にあったから。メモしろよ。あ、忘れた今日。筆記用具。
お前な、舐めとんか。小学生みたいな。俺もや。ほなもう学校行かなって言いたかったけどな。だって時期って忘れてへんやん。ギター忘れてもその辺の百均で熊で飼ってジャラジャラジャラってやるやんうちはな。楽器必要やなと思った時はさてさて、ああしまった、またでね、カノマは喧嘩都市でしたね。しかもね、小さい時にちゃんと仕込んでもらったのはその相手がどつきできたらお前もどつきやで、相手がどつきやのこっち棒とかなんか投げるとかあかんで、どつきはどつきで、どつきたいどつき、必ずこれは守ると。棒対棒や。そん時親も呼べて。で、あと石投げられたらこっちも投げろと。一個一個の競技ごとに実力を決めて、で、それで総合評価をすると。なんやそれやろ。まあだから結局魔法。魔法の場合は、魔法できたら魔法で応戦しろと。ロールプレイングみたいなファンタジー。リアルにあんねん、そんなんがあってんかどうか、そういうブラックやってん。今はどうやらね、うちらが小さい時はそうやってるっていう話はありました。まして石原ちゃん、ちょっとましたな。そんなんばっかりやって。カノマ市の中でも恐れられたの、それは知らん、うち全然恐れられてんから。嫌われた。別にうち嫌われたことない。意味嫌われてたの、それはあるだけど。嫌われたことないけど、意味嫌われたことがある。大事やろ、こういう定義しか、この、春別は。こう春別法ってね。春になってお別れ、手見ちゃうで、春別法って。なんか今ちょっとほろっと。何として。ジャイアンのお父さんとノリドのお父さんがベラベラになっちゃったってシーンはあれ一回だけね。でもな、地域で仕事してたら、前らのに飲むでしょ、飲みたかったら。あれわざわざそういうイベントとして飲んだだけだ、ノリドのパパからまた。それがしょうもないし、それが子供を育てるね。大地、親同士が飲む友達やったら、子供にそんななるか、どっちも悪たれのなんか、同盟の悪い二人になるよ、ノリドとジャイアンがな。何やろ何でかやろ、とりあえず飲み屋でもらうその、ジャイアンの親父と伸びたんでしょ、あれのとこに息子なのうちのとこにできへんやん、みたいな。なるやん。ああ、ああ。お前のとこも、結構なんかいろいろ消しかけたんちゃうな、ちゃうん、知らんけど。手仕掛けたし、そうなのって。そらうちの、ガキよ。なんか絡んでいったんちゃうん。あいつはどこまで悪いことしてんの、何だろうな。まあ言ってくれば苦情やから。せやな。ごく普通の光景やろ。この普通がないねん、伸び系に。ジャイ系にもあるやろ。やろ、あ、これジャイ系やろ。ちゃうんかな。あ、じゃあ、ゴーだけ。ジャイ、あんた、中国人や。ジャイ、こ。まさにな、満州から来た白菜一家みたいな。凶暴な白菜。それは意味として、あ、これベッドタウンでしょ？じゃあ、ジャイアンの家ってめっちゃ金持ちなんじゃん。あっこしか嫌味やないから。な、スネ夫のとこより金持ちかなと思ったら、スネ夫のとこ不動産でしょ。絶対、あのベッドタウンの。だから、スネ夫のとこから家から見たら、ジャイアンの家、やばいやしなって。っていうか、その、賃貸かもしれんやって。スネ夫のとこの、な、扱ってる賃貸かも。まあ、それで、賃貸借りてる豪だけど、ジャイアンの手下みたいな感じで、スネ夫がおるけど、でもスネ夫は、父親は不動産屋やし。で、ここだけはどっかの、まあ、普通の男が扱ってる物件じゃないのかもしれない。だからあの関係なんだな。もし、それのとこの、とか扱ってる物件を借りてる
田中が豪田家っていうやばいに過ぎなかったらやっぱりあんな関係じゃないけど、別の不動産、うん、そベッドタウンに1個の不動産はありえへんから、別の不動産、そうそう、そんなの、ドッキングも知らんけど、そこまであるかとか、な、何個か来るよ、そんなの、不動産、不動産同士も、うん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 、当たり前ね。ね、だけど、八百屋だけは、場所、立地、好みもあるし、ああ、最初は八百屋何件かあったんやけどね、なんか、横断さんとこだけになっちゃったよね、そうね。っていう感じなんちゃう、絶対。な。ほんで、今みたいに、その、あれ、農家直売とか、農家から直接、その農家の次男さんだから、踏んできたね、今日も、って時代にまだなってない頃なんですよし。な。ないんだらもう、どうしても。あの、ジャイ系あ、ちゃう。あの、ゴーだけっていうのは、すね、あの、骨皮、やったっけ、すね皮か。なめ皮か。なめ皮以外の、あ、そうか、なめり皮やね、なんか。まあ、なめ皮以外の、その、家の不動産の扱いでしょ。ね。でも、まあ、不動産屋の息子さんっていうのジャイに対しては、微妙な空気、微妙な距離が。微妙な位置関係。でしょ?ズバリ。さて。じゃあ、ここで第一部終了。